おはようございます。今日はルカによる福音書の4章1節から13節をお開きいただきたいと思います。ルカによる福音書、新約聖書の3番目の書物であります。ルカによる福音書4章の1節から13節をお読みいたします。これはイエスが荒れ野で悪魔から誘惑を受けられたというストーリーでありますが、シリーズイエスということでお話をさせていただいておりますけれども、先週はイエスが初めて公に姿を現されたお話でありまして、バプテスマのヨハネという人のところに行き、そこで洗礼を受けられた。その時に正しいことをすべて行うのは我々にふさわしいことですという言葉を発せられて、それがイエスの最初の言葉であったということをお話しいたしましたが、その後すぐにイエスは人々の中に出てお話をされるのかなと思いましたら、そうではありませんで、今日お読みいたします。あれの砂漠のようなところでありますけれども、そういうところに行かれて大変特殊な経験をされたということをですね、今日読んでいきたいと思います。4章の1節からお読みいたします。さてイエスは聖霊に満ちてヨルダン川からお帰りになった。そして荒れ野の中を霊によって引き回され、40日間悪魔から誘惑を受けられた。その間何も食べず、その期間が終わると空腹を覚えられた。そこで悪魔はイエスに言った。神の子ならこの石にパンになるように命じたらどうだ。イエスは、人はパンだけで生きるものではないと書いてあるとお答えになった。さらに悪魔はイエスを高く引き上げ、一瞬のうちに世界のすべての国々を見せた。そして悪魔は言った。この国々の一切の権力と繁栄とを与えよう。それは私に任されていて、これと思う人に与えることができるからだ。だから、もし私を拝むなら、みんなあなたのものになる。イエスはお答えになった。あなたの神である主を拝み、ただ主に仕えよと書いてある。そこで悪魔はイエスをエルサレムに連れて行き、神殿の屋根の端に立たせていった。神の子ならここから飛び降りたらどうだ。というのはこう書いてあるからだ。神はあなたのために天使たちに命じてあなたをしっかり守らせる。また、足が石に打ち当たらない、石に打ち当たることのないように、天使たちは手であなたを支える。イエスは、あなたの神である主を試してはならないと言われていると答えになった。悪魔はあらゆる誘惑を終えて、時が来るまでイエスを離れた。非常に不思議なお話でありまして、そもそもなぜこのようなお話が聖書に残っているのかということが疑問になるところであります。というのは、これはイエスの個人的な経験でありますので、誰かがこれをそばで見ていたということではないわけですから、当然イエス自身が後に弟子たちにこの時の話をされたということだと思いますが、なぜイエスがこの時の話を弟子たちにされたのかという、その理由といいますか、目的といいますか、そういうものも後でお話をしたいと思います。いずれにしても、先ほど申しましたが、イエスは30歳頃にバプテスマのヨハネという人のところで洗礼を受けて、そして公の活動を始めるかなと思いましたら、今読みましたように荒れ野というところに行かれて、このような経験をされているわけですね。これは決して修行に行ったというような類のことではないようであります。というのは、イエスは聖霊に満ちてと書いてあります。聖霊というのは神の霊でありますが、
要するにその、まあ、神に支配されているといいますか、神の、霊に思いに、導かれるようにして荒野に行かれたと。まあ、今日のタイトルは荒野の試験と書いてありますけど、まあ、ちょうど今あのセンター試験の真っ最中ということで、今試験を受けている人もいるわけですが、まあ、決してこのイエスが試験場に連れて行かれたというわけではないと思いますが、まあ、そういう側面もないわけではないですね。でそこで40日間何も食べずに過ごしたというんですけれども、この聖書に描かれており、聖書の舞台となったイスラエルというところは、非常に肥沃の緑豊かな土地もあるかと思えば、まあ、本当に草木一本生えないような高漠たる砂漠というか、この岩の岩山のようなですね、そういう地域があります。南の方でありますが、おそらくイエスはその南の方に行かれたと思いますけれども、普通の人でしたら3日もそこに何も食べずにいることはできないようなところ。イエスはそもそもナザレという北の方の緑豊かな地域の出身ですから、この荒野に迷い込んだだけでもう死を覚悟しなければならない状況ではなかったかと思います。しかしそこで40日間生きながらえて、その最後の最後に非常に厳しい試験が待っていたわけですね。それは、まあ、聖書は悪魔と言っておりますけれども、まあ、我々もよく悪魔のささやきなんて言いますが、なんか決してその黒い服を着てなんかこんな尻尾があるようなですね、ああいうのが出てきて、言ったというようなことではないと思います。むしろそのイエスの心に語りかけたんだと思います。その40日、何も食べず、まあ、なんとか水だけどこかで探して飲んで生きていたとしたならば、もう立つことも歩くこともおぼつかないような状況であったと思うんですね。そして、見渡せばそこはもう岩だらけですから、ちょうどこのパンぐらいの大きさの石がゴロゴロと転がっているようなところなんですね。ですからそれがパンに見えたとしても全然不思議ではない。そしてその時にイエスの耳に、お前は神の子ならこの石をパンになるように命じたらどうだという声が聞こえるわけですね。そうか、じゃあ一つこれをパンに変えて、お腹を満たそうかと思いたくなるような状況ですけれども、そこでイエスは、人はパンだけで生きるものではないと書いてあるという、まあ、これは聖書の中でも大変有名な言葉の一つですけれども、実はこの言葉は旧約聖書の申命記というところに記されている言葉なんです。イエスのオリジナルではないんです。旧約聖書の一節でありまして、8章の3節というところですが、人はパンだけで生きるのではなく、人は主の口から出るすべての言葉によって生きることをあなた方に知らせるためであったという、この言葉の一節であります。マタイによる福音書にも、この誘惑のストーリーは書かれておりまして、マタイの方は、この申命記の後半の部分まで引用をしております。ルカは、人はパンだけで生きるものではないという、ここだけに絞って、まあ、非常に印象深く描いているわけですが、イエスはこの悪魔のささやきに対して旧約聖書の一節を引用して、その、まあ、誘惑といいますか、その、語りかけを退けられた。しかし悪魔は今度はイエスを高く引き上げ、一瞬のうちに世界の全ての国々を見せた。まあ、そういう幻覚を見ても不思議はないようなところでありますけれども、そして、こう言ったんですね。この国々の一切の権力と繁栄を与えよう。それは私に任されていて、これと思う人に与えることができるからだ。だからもし私を拝むならみんなあなたのものになる。こういうささやきを受けて世界を支配しようと思った人がこの歴史上には随分いたんじゃないかと思うんですね。不思議なぐらい世界の支配者と言われた人間は悪魔的なんですね。もう
愛に満ちた支配者、独裁者というのは今までおりませんでした。スターリンがそうでしたしね、もちろんヒトラーもそうでしたし、今もそれに類しそうな人も随分おりまして、なんか恐ろしい感じがしますけれども、もうイエスはそれこそも幻覚を見るような状況の中で、ありますから、この世界を支配するという、悪魔の申し出、もうどういう思いで聞かれたのか、なかなか拝察しづらいところではありますけれども、まあ、後にイエスは神の国を人々に語っていかれるわけですね。そして彼の語られた神の国というのは、決して支配や権力や、また繁栄を、単に物質的な繁栄を求めるようなものではありませんでした。むしろ心の中に生まれる国だと言って語られ、そして最後の最後にイエス自身十字架について死ぬ、それは神の愛を人々に与え教えるためでありまして、ある意味ではイエスはご自分の命を投げ打ち、愛の世界を、愛による支配をこの世界に広げようとされたわけですね。でもしここで悪魔の申し出を受け入れて膝をかがめれば、もうそんな手続きを取ることはない、もう一瞬にして世界を手に入れることができる、まあ、そういう思いがイエスの中にあったかどうかは分かりませんが、まあ、いずれにしてもそのささやきに対してイエスは、あなたの神である主を拝み、ただ主に仕えよと書いてある。これもやはり旧約聖書の言葉なんですね。新明記の6章の13節、まあ、他にも同じような言葉がいくつかありますけれども、あなたの神主を恐れ、主にのみ仕え、その皆によって誓いなさいという言葉がありまして、どんな理由であれ、またどのような結果がそこに待っていたとしても、神を拝み、神にだけ仕えるべきである、そのようにお答えになりました。悪魔はそれで満足いたしませんで、今度はエルサレムの神殿の屋根の端に立たせてこう言いました。イエスが聖書の言葉で悪魔の誘惑を退けられたということを逆手にとって、悪魔も神の言葉を引用しているんですね。神はあなたのために、あなたのために天使たちに命じて、あなたをしっかり守らせる、あなたの足が石に打ち当たることのないように天使たちは手であなたを支える、詩編の91編ですけれども、悪魔は聖書の言葉を用いてイエスを誘惑している。これはちょっと恐ろしい話ですね。特にまあクリスチャンである皆さんにとっては、聖書の言葉というのは特別な神の言葉だから、まさか悪魔がそんな聖書の言葉を使うなどとは思いたくないですけれども、しかしそれは聖書の言葉であったとしても、読み方によって、使い方によって何とでも解釈し、またどのようなことにでも用いることができる。これまでどれほど多くの人がこの聖書の言葉を歪めて用い解釈して自分の思いを遂げようとしたことか、また間違った教えを作り出してきたことか、聖書の言葉を利用して、かつてアフリカを支配し奴隷制度を作った、またあのナチスドイツに、ドイツの教会はもろ手を挙げて賛成したんですね。まあ、ごく一部の教職者はもちろんそうではありませんでしたが、その時にも聖書の言葉が用いられたんです。
ユダヤ人を虐殺するためにも聖書の言葉は使われたんです。信じられないようなことが実は歴史の中で何度も行われてきているんですね。悪魔はどんなことでもします。でもイエスはその時にも実に穏やかに冷静にあなたの神である主を試してはならないと言われているという、これもやはり新明記の言葉で、聖書をよく読んでいらっしゃる方々でも新明記の言葉をすぐに引用するというのはなかなかできないことですね。ただ実はこの当時ユダヤ人にとって新明記という書物は一番重要な書物とされていたんです。ですから心配しなくていいです。新明記を覚えてないからといってもっと聖書を読まなきゃいけないと思う必要はもちろんないんですが、でも、イエスはその言葉を、そらんじていてですね、決してその神が彼に語らせたとかそういうことではなくて、イエスも聖書を読み学び覚えてその言葉を使ってこの悪魔の誘惑に語られたのであります。最初もちょっと言いましたけれども、なぜイエスはこのような、経験をしなければならなかったのか、なぜこのような試験を受けなければならなかったのか、すぐに、この後ガリラヤというところに行って、その活動を始められるわけですけれども、その前にこのようなことに遭われた。なんかこれ、ここだけ読むとですね、もう非常に特別なような気がしますよね。イエスだからこそこんなことが起こったんだろうと我々は思いますけれども、しかしよくよく読んでみますとこの話は決して、イエスだけの特別な出来事ではないということに気がつくんですね。つまり、私たちもある意味でこの悪魔の誘惑に合っているということなんです。実は聖書の一番最初の創世記というところに神が最初にお作りになったアダムとエヴァの話がありますけれども、彼らも悪魔の誘惑にあって神が食べてはならないと言われた好みを食べてしまったという話が書いてある。何かこう神話のような童話のような話ですけれども、そのストーリーの中に描かれているあの悪魔の姿とここに出てくる姿は全く同じなんですね。イエスは40日間の断食をしてもう飢えて死にそうであった。その目の前に石が転がっていて、神の子ならこの石をパンに変えたらどうだ。でこの後イエスは人々の中に出て活動されている中でですね、一番最初に行われた奇跡というのが水をブドウ酒に変えるという奇跡だったんですね。そしてまた、有名な奇跡はいくつもありますけれども、中にはたった5つのパンと2匹の魚で5000人以上の人が満腹になったという話も出てくるんですね。だからもしここでイエスが、ああお腹空いたな、ちょっとぐらいパンを石をパンに変えてもいいんじゃないかなと思えばですね、ごく簡単にすることはできたと思うんです。私は4時間ぐらいでお腹が空いてしまいますから、もうすぐにでもですね、もう何でも口に入れたいような欲張りだっていうか、食いしん坊ですから、40日の断食の後こういうことがあったって言われても、そのイエスの気持ちというのは十分に測りかねるところでありますが、しかし実はこのストーリーはその石をパンに変えるっていうことはある意味象徴的な事柄でありまして、この私たちの日常の中にもこれと似たようなこのささやきがあるんじゃないかと思うんですね。それは、私たちは生きていくために、今はもちろんパンがなくて飢えるということはありませんけれども、必要なものがたくさんあってですね、お金が必要でありますけれども、もう何でもかんでも手に入れることができるこの時代の中でですね、私たちはともすると、あれも欲しい、これも欲しい、これも必要だ、あれも必要だということで、本当にそれが必要であるかどうかということも吟味することなく、もう欲しいと思えば、必要と思えば、何でもすぐに
神様これをください、あれをくださいって言ってですね、手に入れようとするような傾向があるんじゃないだろうか。で、悪魔はいつもそのことを囁いていて、そして実はこの先進国と言われている国々がですね、この見事に悪魔の囁きに乗っかってしまってるんですね。必要のないものまで何でもかんでも手に入れる、簡単に手に入れる、それで満足をする。でもまた次の欲望が、次の意志が、次の幻想が心を揺さぶる。その度にあれも欲しい、これも欲しいと言って、まさに悪魔に魂を売るようにしてですね、石をパンに変えてきたのがこの21世紀の世界ではないかと。何でも自由に物が手に入る時代を作ってしまう。でもそれは人間にとって決して幸せなことではありませんでした。でもそれがいかに恐ろしいことか、その背後に悪魔の計略があるということなど私たちは微塵も考えておりません。また次の誘惑はこの国の、世界のですね、権力と繁栄を、支配する力を与えようと悪魔は言っているんですけれども、私たちにこういう囁きがあるとは思いませんけれどもね、もっと身近な支配の囁きはありますよ。もっと身近なところで、この人たちを私の思うままに動かしたいという願いはありませんか。いや、この人が私の思うがままに動いてくれればいいと思うことはありませんか。あるいは私がここで繁栄をすべきだと思うことはありませんか。これはまさにこの、イエスのこのストーリーは非常に特殊でありますけれども、私たちにも悪魔が囁いているんですね。あなたに権力をあげよう、あなたに繁栄をあげよう、あなたに支配する力をあげよう、でも少し私にひざまきなさいよ。間違っているかもしれないけれども、ちょっとそれはこっちに置いといて、あなたの主義主張やら正義やら信仰やらあるかもしれないけれども、そんなことはちょっとこちらに置いといて、それよりもまずあなたが権力を持つべきじゃないか、あなたが繁栄すべきじゃないか、あなたが成功すべきじゃないか。先ほどちょっとナチスドイツの話をしましたけれども、当時のナチスに迎合しなかったドイツの神学者ヘルムート・ティーリケという有名な神学者がいますけれども、彼がですね、成功を崇拝することは一般的に悪魔が最も懐疑しく手掛けている偶像崇拝の形態に他ならないのであると、ちょっと回りくどい表現ですが言ってるんですね。成功を崇拝することは悪魔が最も懐疑しく手掛けている偶像崇拝の形態に他ならない。成功したい、繁栄を手に入れたい、権力を手に入れたい、自分の思うがままになりたい、そういう欲求、そういう願いを持っている者に対しては悪魔は一番いそいそとやってくる。そうですか、じゃあ一つこれはどうですか、あれはどうですか、あ、それはやめときなさい、これはやめときなさい、こういう方法があります、こういう方法がありますと言って、人間の思いを、視線を神から見事にそらさせてしまうんですね。恐ろしいです。ですからこの2番目の誘惑も決してイエスだけの特殊なものではないということは言えると思います。私たちの心にも、ああこの人が私の言うことを聞いてさえくれればもっと私は幸せなのに、そう思う瞬間に、そう、あなたが偉いんですよ、あなたが支配者なんですよ、この人の言うことなんか聞く必要ありませんよ、あなたの思いを遂げなさい、ちょっと嘘をつくか、ちょっと意地悪をするかと言って支えてくる。
3番目の誘惑は、これは神殿の屋根の端に立たせて飛び降りろという、これもまあ実にとっぴなというか、まあ、非日常的な、状況でありますけれども、実はこれはですね、神の力を借りようとする人間の欲望への挑戦なんですね。人間は、まあ、私たちは必要以上に神の力を頼るというよりも、むしろ利用しようとする気持ちがある。ここは大変微妙なところで線引きは難しいかもしれません。神に頼っているのか、神を利用としてしようとしているのか。私たちが祈るときにですね、果たしてこれは神を本当に頼っているのか、あるいは単に神を利用しようとしているだけではないかということを常に吟味しなければならないと思うんですが、なぜならば人間の中には神を利用しようという気持ちが強いからです。特にこの国の宗教心というのはもう 99% 神を利用しようとしているだけです。神により頼もう、また神の思いに沿おう、神を仰おう、神を礼拝しようという気持ちなどほとんどありません。もうこれっぽっちもない。ああこの神様こうしてください、こうしてもらったら私にとってこれが幸せなんで、ああしてくださいと言ってですね、もう神頼みをしまくって、自分の道具にしてしまう。ないのが不思議なぐらいですが、神様のコンビニとかデパートがあってもいいぐらいですね。これだけ日本中にあるんですから、わざわざ行かなくてもインターネットで300種類の神様を拝めますというサイトがそのうちできるかもしれません。私が運営したら巨万の富を作れますね。やらないだけですけど、もしかしたら始まるかもしれませんよ。本当に冗談抜きで。でも神の力を利用する、そのことによって自分が少しいい目をする、少し幸せになる、自分の思いを遂げる。時に神を試すような、まあこれは私自身にも今しぬ気持ちを持って言っていることですけれども、自分が祈る中で神を試すような言葉を口にしたことは何度もありますね。神様神様と言うんならば、こうしてくれたらどうですか、ああしてくれたらどうですか、本当に神様なんですか、本当に力があるんですか、全知全能なんですか、全然言うこと聞いてくれないじゃないですか、それでも神様ですかってですね、神を試すようなことを何度も言ったと。イエスはこの誘惑に、あなたの神である主を試してはならないと一言おっしゃいました。この荒野でのイエスの誘惑のストーリーをクリスチャンジャーナリストのフィリップ・ヤンシーという人が実に上手にまとめて、私たちのこととして適用してくれている文章があるので読みますけれども、人間は手っ取り早い解決を与えてくれるものに抵抗する意志力に欠けている。これ最初の誘惑について言っていることなんですね。人間は手っ取り早い解決を与えてくれるものに抵抗する意志力に欠けていると。もう手っ取り早く簡単に、まあそういう世界を作ってきましたからね。何でもかんでも簡単で、もう楽にできるようにっていう世界を、それが素晴らしいと思ってやってきたじゃないですか。だからちょっとした困難にもすぐにめげてしまって、楽な方に簡単な方に自分に都合のいい方に解決を求めていこうです。神がゆっくりと紳士的に働かれるやり方を認めるだけの忍耐力もない。神がゆっくりと紳士的に働かれるやり方を認めるだけの忍耐力もない。神はもっとゆっくりと
紳士的に、つまり土足で私たちの日常に上がり込んで、はいはいはいと言ってですね、何でもやってしまうような、そういうことをされない。あるいはジェントルという言葉でしょうけれども、これは優しくとか穏やかにという意味もありですね。人間はもうとにかく今こうして足を欲しいと言ってですね、本当3分も待てない、2分ぐらいで食べちゃうような、まあ、私もそういうところありますけれども、でも神様は、もっと3年も30年もしかしたら300年も3000年もかけてゆっくりと私たちの心を悟すように解決を与えようとしているのかもしれない。でもそれを待つ忍耐力がない。イエスはここで人はパンだけで生きるものではないと言われました。私たちはパンだけで生きるものだと思ってるんですね。まあ今はパンじゃなくてお札ですけどね。石をパンに変えようとは思わないけれども、神様この枯葉がみんな一万円札だったらどんなに 楽なのでしょうねって言ってですね、お祈りしたことはないですか、あったら悔い改めなきゃいけないですよ、テレビで1億円なんか出てきた、神様なんであそこに1億円が私のところにないんですかなんて思ってるんですけれども、神はそんなこと全然思ってない。いやむしろあなたの手に1億円なんかだったら大変なことになると言ってですね、遠ざけていらっしゃるのかもしれない。でもそういうことを考えたり、また神のゆっくりとした紳士的な解決を待つ忍耐力が人間にはない。イエスは人間にとって最もこれはある意味困難な、そして必要な、訓練、また試験をですね、自らが受けに行かれたんです。そしてどうやったらそれを乗り切ることができるのか、その試験に打ち勝つことができるのか、答えを出すことができるのかという方法を教えられました。それは一言の聖書の言葉でした。イエスは決してこれを悪魔に向かって言われたのではありません。人はパンだけで生きるものではない、これはイエス自身が自分の心に言われているんですね。なぜ悪魔に好きなようにさせてですね、イエスはただ聖書の言葉だけ短く引用されているんでしょうか。私ならもう2番目の途中ぐらいで、蹴っ飛ばしてですね、宇宙の果てに放り投げてしまいたいぐらいですよね。神様なんでこんな誘惑があるんですか、なぜこんなささやきが私の近くにあるんですか、なぜ私を苦しめるんですかって言って、私たちは悪魔を遠ざけようとするでしょう。遠ざけてほしいです、実際どっか遠くに行ってほしい。しかしそこにいるんですね。そういう心に語りかけている。そのささやきに、まさに悪魔のささやきに勝つことができる唯一の手段は聖書の言葉しかないということですよ。これはイエスがそうであったんだ、いわや私たちはどうでしょうか。私たちの浅知恵で悪魔の誘惑に勝つことなど到底できません。私たちがどれほど正しい判断力を持っていたとしても悪魔の誘惑には勝てないんです。唯一聖書の言葉による以外に勝つ方法はないんだよということをイエスはこのことを通して教えてくださった。先ほどのフィリピアン人の言葉を続けますが、自分自身が主導権を握りたいし、他の人を強要して自分の信じる目的を達成する手助けをさせたい、これは2番目の誘惑について言っている言葉ですね。自分自身が主導権を握りたいし、他の人を強要して私の信じる目的を達成する手助けをさせたい。自分自身が主導権を手に握りたい。誰かに支配されたり、誰かに主導権を握られたり、誰かに意見をされたりするのは大嫌い。私の考えで、私の思いで、私の目的が達成されなきゃ気が済まないという、これは人間の誰もが持っている欲求ですよね。そこに悪魔はつけ込んでくる。その時に私たちができることは、私たちが使えるのは神のみである。主を拝み、主に使える。そう言ってそのささやきに打ち勝つしか方法がない。さらに3番目の言い訳に対してこう言っています。安全と無事が保証されるなら、ある種の自由は喜んで売り払う。自分の野望を実現するチャンスのためなら、さらに危機として自由を手放すだろう。
安全と無事が保障されるためならば、ある種の自由は喜んで売り払って自衛隊を派遣している国があるんですね。自分の野望を実現するチャンスのためならば、危機として自由を手放す。自分の思いが実現するためならば、神を利用する。人間というものは非常に恐ろしい生き物であるし、また悪魔はそれを実に巧みに利用してくるということです。本来ならば、私たちが求めているメシア、救い主は、石をパンに変え、世界を支配し、神の力を縦横無尽に使う人なんですよ。子供たちが大好きなヒーローは、あれので聖書の言葉をブツブツ言っている人ではありません。ウルトラマンであり、スーパーマンでありね。どんな奇跡でもできる。我々はそういう人を求めてます。そういう指導者が立ってほしい、そういう世界になってほしい、そういうヒーローに現れてほしいと思っている。人々もそう思っていた。でもイエスの姿は全くその逆でした。イエスは石一個さえパンに変えなかった。誰一人支配をしようともしなかったし、神の力を自らのためには用いなかった。ある意味でイエスに描いている願いというか願望というものが、この誘惑の記事でこう一発で吹き飛ばされたような感じがします。しかし実はここにですね、イエスが私たちに、人間に伝えたかった、またイエスがこの世界に持ち込みたかった本当の原理というものがあるんです。それは神の支配が行われていくんです。神の言葉が語られ、神の支配が、そして神のを中心とした世界が作られなければならない。人間の欲や願望や、また力が支配する世界が生まれてはならない。だからそのためにイエスはこのような苦しみを経られたのであります。でもイエスはこの誘惑に語られました。ヘブライ人の手紙の中にイエスは勝利者となったという言葉があります。でもイエスは勝利者となった、イエスは語れたと書いてありますが、それは決してですね、この経済戦争に勝ったとか、この世界の支配を手に入れたとか、そういう意味ではないんですね。イエスが勝ったのは、その心の戦いに勝ったということです。実は人間にとって一番難しい戦いは自分の心との戦いなんですよね。違いますか？自分の心との戦いですよ。自分の心に支え合えてくる、また自分の心がの中で持ち上がってくる願いや願望や欲望や、そういうものに打ち勝つことは本当に困難、難しいことです。24時間その戦いにさらされています。その戦いに勝利する方法は何ですか？イエスは教えてくださいました。お祈りいたしましょう。天のお父様、